二人でね、二人でいいってなってなんか話すね、うんうんうん、よく話しかけるし、すぐ追いかけてるからしゅうちゃんがトイレに行くついていく、お前らの出来事なんだ、あ、そうだ、あの話したいね、いいよいいよ、うん、なんかあのアホースライブの時に、うん、トイレにしゅうちゃんが先に行ってで、しゅうちゃんは一人で行ったんですよ、うん、で私もしたいトイレ行きたいなと思って、うん、ついてってで、うんうん、後ろからね、うん、しゅうちゃんが先に個室に入ってそうそうで、うん、で私がその後に別の個室に入ります、うんうんうん、でしゅうちゃんが出てったのもう、うんうん、ガチャって音がして出てって、うんうん、でその時トイレ見たらもうと詰まってて、うんうん、もう溢れてたの、うんうん、でそれをしゅうちゃんに伝えたくて、うん、バーンって出てしゅうちゃんって言ったらもうしゅうちゃんがいやー10秒ぐらいしゅうちゃんは私が来てること知らなかったから知らなかった突然ドアが開いて自分の名前呼ばれたからびっくりしちゃったんだけどもうずっと私がしゅうちゃんしゅうちゃんって近寄ってもずっとオーマイガーみたいなもうマジで海外の反応でいやもう私だってわかるじゃんみたいな、うん、でなんかね顔はなっちゃんだって思ってたんだけどなんか入る時の足音も聞こえなかったしなんか音も何もしなくて私完全に一人だと思ってたから、うん、なんかなっちゃんって認識してても頭がなっちゃんであるはずがないって思っててめっちゃ怖かったのよすっごいずっと叫んいや何だけど私だよ私だよって言ってあれ面白かったずっと笑ってたねうん笑ってたしばらく笑いが止まらなくていやもう笑かったねいっぱいそれをこんなことがあったんだってみんなに話したらへえみたいなそうね面白さが伝わらなかったそう伝わらないはい、じゃあ続いてのまあでもね最近はもうずっと一緒にいるから、ね、結構遊びに出かけたり一緒に写真撮ったりとか、うん、この前もうち来たしそうね一緒にご飯食べて、うん、もう温泉も行ったし温泉も行く出かけすぎなぐらい一緒に出かけてるどっちが誘うの誘ってくれるのはあかりんだよねマリアって人のこと誘ったりするね、誘われたことないんだけどねえなんてなんか誘うこともあるよえ、本当あるあるある、うん、私誘われたことないよ誘われたことないけど誘うと絶対来てくれる、うん、そうそうそうなんかほら誘う頻度どのくらいにしようかなって何それ悩むじゃん悩むなんかそうどのくらいのタイミングで誘っていいんだろうみたいな思った時がその時だよでもさもうさもう会いすぎてって、まあ、確かにねいつも誘ってくれるから誘うって思う前に多分私が誘ってんだよねそうなのじゃあそろそろあかりに会いたいなって言う前にもう誘われてるから、まあ、確かにそれだわそうそうそう、ね、頻度がぴったり合ってるの2人の中で多分そう確かに確かにそう思うと、まあ、誘ってないのかもしれないいやさ誘います誘います誘ってください、うん、頑張って誘うよ、うん、誘えないの陰気あるあるって言われていやでも誘ってくれるんでねホイホイついて行っちゃいますわいつも来てくれるうんもう行きますって言ってすぐ行っちゃうんですけどまあふっかるをね達成できたのもあかりんがいつも誘ってくれるからなんですよそうね、そう私大体今からとか今日とかいうことが多いから、うん、そうそうお今ちょうどって言ってそう来てくれる率が高いよね。うん、確かに集まる率高いかも、うん。行き先はどうやって決めてるの？行き先も込みで私がいつも誘ってるから。今日ここ行きます。行ける人みたいな。そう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 。決めてくれてるもうすでに。そう、だからあんま行き先も考えずにとりあえずとりあえずあかりん家に集合すればどこかに連れてってもらえるっていうそういう仕様になっているのでとりあえずあかりん家に向かうようにしております、うん、そうです、はい、そして各ユニットシングルも発売を予定しております、うん、9月28日にリバース10月2日にダイバーディーバー11月2日にアズナ11月28日連続ワーツそれぞれのシングル発売予定でございますなるほどねそしてあそしてこれ力を入れて発表しちゃってよなんと今日は特別にタイトルとジャケットを初公開しちゃいますまた初公開やったー
心臓叩いといてよみんな。なんで気をつけて。なんで止まっちゃうから心臓。あ、止まっちゃうから。それではこちらをご覧ください。うわー、うわー、セクシー。もうなんてこった、アダルティー、バンナコッタ。はい、というわけでこちらです。はい、セカンドシングルのタイトルはブルームブルーム。おお、います。これなんかエンジン音だったかな、そういう感じ。ああ、なるほど。ブルーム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 ブ。すいません、この子適当に言っただけなんです。すいません、うちのぴったり、うちのアグリがすいません。そうですか、はい、そうですか。はい、こちら詳細は公式ホームページやツイッターでお知らせしていきますので、ぜひチェックしてください。はい、続いてのお知らせはこちら。というわけで今日の生放送のタイトルを発表したいと思います。ちょっと最後のあれは、うん、3人でやりましょう。わかった。はい、はい、ラブライブ虹ヶ崎学園スクールアイドル同好会友情フォーエバー、みんながいればずっとときめき熱帯イエーイです。はい、というわけで今日の生放送をみんなでイエーイな気持ちで一緒にときめきながらご参加してください。皆さんよろしくお願いします。イエーイ。はい、元気だな。元気にやりましょう。はい、天王チリナ役の田中千美です。皆さん本日はありがとうございました。いや、そうですね、お二人が言っている通り、もうなんだかんだフィフスライムまであと1ヶ月ですよ。皆さんちょっと私たちも、え、もうっていう気持ちでいるので、きっと皆さんも、あ、もうすぐか、ちょっともうかっていうね気持ちにもしかしたらなってくれてると思うんですけれども、あと約1ヶ月ちょっとワクワクしながら、ちょっとね楽しみに待ってもらいつつ、私たちも皆さんに、あ、もう虹ヶ崎好きでよかったって思ってもらえるようなライブを今回もね皆さんにお届けできるように準備頑張ってますので、ぜひぜひ一緒に盛り上がる準備をよろしくお願いしますぜ。イエー。はーい。はい、どうも。永遠のシーンとかさ、ちょっとエモい感じだったからすごい忘れてた。今日イエイだったね。そうだ、今日はイエイの日だからね。イエイの日だ。タイトル忘れないで。忘れてた、ごめん。はい、大事なタイトルを皆さん。忘れてた。何の日だ。ちょっといきなり、そんな知らん。ごめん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 。割と何でも笑ってくれる人たちだったんですよね。ごめんごめんごめん。あらららら、ちょっと私が滑っちゃったみたいになってる。滑ってないよ。あの、今後のね、お知らせも楽しみなことがたくさんありますので、引き続き虹ヶ崎の応援を皆さんよろしくお願いいたします。次はフィフスライブで会いましょうね。ありがとうございました。というわけで皆さん、今日はラブライブ虹ヶ崎学園スクールアイドル同好会生放送友情フォーエバー、みんながいればずっとときめき熱帯イエーをご覧いただきまして本当にありがとうございました。ありがとうございました。これからも私たちは皆さんに応援していただき、愛していただけるように、あなたと一緒に叶える次のときめきに向かって一生懸命頑張っていきます。これからも私たち虹ヶ崎学園スクールアイドル同好会をよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、それでは皆さん、さようなら。いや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 、盛り上がる。学生の頃の思い出。お、佐原さんどうですか。実際の高校生ですか。はい。あ、でももう高校生の時、私声優になるのが夢だったんで。あ、すごい。はい、なるぞって決めたんですか。小学校 5,6 年生の時に深夜アニメにハマり、うん、そこから声優になりたいと思ってたんですけど、うん、本格的に動き始めたのが高校1年生からで、うん、へで、それこそ全国区のオーディションを受けまくってました、うん、で、そうなんだ。いつでも受かったら東京に行こうって思ってました。うわー、すごい意志が。え、はい、でも最初に
メって何ですか？魔法少女リリカルナのハストライカーってうわすごい、はい、なるほどね。あそこから沼に入っていきました。その後ナノハ一期二期見て、その時あのストライカーズがあの3期目だって知らなくて、うんうんうん、でまた一期二期を見て、うん、なんだこのアニメは大好きだってなって、うん、そこからハマって、へーそうだったんだ。なんで高校生の時はもうどっちかというともうなるためにオーディションを受けまくった思い出です。学校に特に思い出はございません。あ、あーね、おー大丈夫です。そうなんです。そうなんだ、はい、なんもないです。どうぞ。ホームスさんはどうですか？ご本人様の前で言うの大変恥ずかしいんですけれども、あの文化祭で友達と一緒に、うんミューズのコピーユニットを作って歌ってました、すごいじゃん。誰役やってたの？私小鳥ちゃん役。そうなの？ちょっとやってたの？え、何歌ったんですか？確かに3曲ぐらい歌ったんですけど、ダンシングスターズオンミー、わーいいね、センスいい、さすがスタートダッシュ、センスいい。あともう一曲何だったっけな、多分僕らのライフキミットのライフだった気がします。なるほど、多分、でも当時本当に流行ってたんですよ、す周りでも、うん、だからやりたいって言ったらちゃんと集まってくれたというか、急に集まった。なんか専門学校の時にやっぱその声優の専門学校通ってたんで、そっちの時は9人集まったんですけど、高校生の時は3、4ぐらいでしたね。でもすごいね。高校生の時はまだ中国に行ったの？いや、その時は日本、大阪にいました。へー、ニコちゃん役の子は普段の生活からニッコニッコにって言ってる子でした。学校で？学校で。いや、しかもめっちゃ盛り上がったんですよ。いや、盛り上がるでしょ。みんなめっちゃ盛り上がってて、超楽しかったです。そっから実際に声優になろうって思ったのは？高3 の、 その、それこそみんながこう進路をどうしようってなり始める時に面談とかするじゃないですか。で、お父さんはすっごい大学行けっていうタイプだったんですよ。その勉強パパというか、もうなんかもう大喧嘩して。どうにかして上京するっていうのを認めてもらいました。すごいね。でも今この活躍を見たらなんか頑張ってねってやっぱ家族も応援して。そうですね、うん、なんか今まではあんまり興味ない感じだったんですけど、お父さんは本当にアニメそんなに知らないっていう人だったんですけど、昨日初めて見てくれて、よかったぞって。そんな乗り気じゃなかったんですけど、お母さんが出てるから一緒見ようって言って、見てほしいよね。お父さんの出れがちょっとだいぶ嬉しかったですね。いや、それは。いや、素敵な話ありがとうございます。いや、嬉しいな、文化祭とかで。いや、いい学校ですね。いい学校よ。いいな、そんな学校いいな。でもなんか後輩に受け継がれてました、後輩もやってました。卒業した後もめっちゃオタクに優しい学校だったんだね。そう、オタクに優しい学校だった。いい学校だね。隠さなくても大丈夫だった。いいな。なんとなくやってみますか。怖いな。行ってみるか。行ってみましょう、うん、行ってみましょう。それでは、私なんだっけ、あいつね、カエルですね。はい、整理するとせつなちゃんがカエル、かなたちゃんがカタツムリ、しずくちゃんがてるてる坊主でございます。はい、はい、じゃあそれでは、やってみたいと思います。演技スタート。いや、誰か話せよ。おはようございますケロ。あ、雨降ってるケロ。おはようてる。みんなおはよう。あら、カタツムリさん。雨だね。カタツムリさん、今日ものんびりですね。カタツムリだからね。あ、私上から見てちょっと思ってるんですけど、あれですか、せつなさんちょっと髪型変えました？変えましたてる？ちょっと待って、ちょっと早くな、早くな、ともりがずっと笑いが出るから、ちょっともうともりがゾーンに入ってしまいまして誰も話さないで。そしてかなたちゃんのゆっくり加減が思ったよりゆっくりだった。カタツムリだから。そうだよね、うん、そうだよ、タイトルもそれぐらいだもんね。そうそうそう。涙
感じで、肌ズブリ感出てたんですよ。完璧だった。マジでもうね、あの、演劇部の中でも群を抜いて輝いてた。あの、たちゃん。めっちゃ積もってくれてるじゃん。カエルずっと笑ってただけだったな。まあ、まあ、なんか痛いよ。でも、こういう井戸端会議もいいんじゃないかな、これ。まずメンツが違うはずなんだよね。そうなんだよね。でも、でももしかするとさ、うん、なんだろう、カエルとカタツムリって意思疎通できそうな気がするじゃん。うん、なんか、私たちも気がつかないでさ、住人たちはこういうこと言ってんのかな、そうね、井戸端会議が行われてるのかもしれない。ね、最近調子いいね、みたいな。言ってんじゃない雨多くていいよね、みたいな。ねえ、ということで、大丈夫ですか通りさん本当に思い出せない。帰ってきて井戸端会議から帰ってきて、森さん。おもりちゃん、大丈夫大丈夫頭が痛い大丈夫かなゲラってるてる。おもりちゃん。こんなに笑ってもらえると思う。嬉しいね。嬉しい。ねえ。ちょっとお笑いコンビ組みますということで。じゃあ次はどちらに行きますか？どうしようかな。でもやっぱ大阪劇場、ここは、ね、私はもう、あーってなりましたね。うわーってなった。もう。いや、あれはね。あれさ、叫ぶよ。なんかいいの？みたいなね。ね。いや、もう素晴らしかったですね。いやー、これです。これよ。これ。ちょっと、いいんですか、うん、いや、もうさ、いや、もうありがとうございますって本当にそう気持ちだよね、うん、こんな見れると、うん、え、これ、あら、ね、もうちょっともうさ、行っちゃいなよって感じじゃないもう、ここまで来たらさ、ね確かに、すごいすごいすごい、一人だけなんてに次ぐ名言が生まれた気がする行っちゃいなよ、ユーみたいなすごいきなきちゃんの中のおっさんを見ましたね。いや、わかる、ね、私も、うん、もうオンエア中にマジで行っちゃいなよってなるぐらいだった、ね、もう本当にもう腕組みしてるわ自分完全に腕組んじゃってる、うん、いやもう本当にいいよね、ここのね、どっちもいいですね、どっちもいい、うん、いや、わかるよ、どっちもいい、うん、うん、素晴らしいどっちもいい、いけるんですね。そう、いや、なんかさ、私もね、なんていうの、もともと、なんだ、学生時代の時とかも、うん、まあ、今もそうだし、結構、うん、やっぱ作品とか見て、なんかこう、オタク的な気持ちだったりとか、あるんですよ、すごく、うん、もう、一ファンとしても、なんか自分の中で妄想したりとかも、まあ、それもね作品愛あってこそなんですけど、うんうん、そういう意味でもあなんかしずくちゃんと私のさらなる共通点を見つけましたなるほどね、うん、そう素敵です。いやわかる、うん、いやこれは、ね、よかったね本当によかったよかったしずくちゃんありがとうだよ本当に。いやこちらこそです、うん、ありがとうございますありがとうございますどうもはい、はい、ねそうなんです、うん、いやもう本当によかった。